皆様おはようございます。だいぶ寒くなってまいりました。皆様風邪などをひいていらっしゃいませんでしょうか。ですね、インフルエンザも、今年大流行ということで、関東地方はね、土日にかけてかなり雪も降るそうなんで、お気をつけくださいませ。それではね、本日は、そんなね、風邪予防というわけではないんですが、まあちょっとスタミナつけてね、この冬を乗り切ろうみたいな感じでございます。そして、ご用意いただくのはこちらですね、レバーです。鶏のレバーですね。はい、こちらね、白レバーが混じっております。もうラッキーでございます。結構ね、脂乗っています。そして、玉ねぎですね。はい、これだけでございます。あとはですね、調味料の、砂糖醤油ぐらいを、ご用意いただければよろしいかと思います。それではですね、早速調理の方始めていきたいと思います。何を作るかというとですね、レバーの甘辛煮ですね。これまたいいつまみになります。そしてご飯のおかずにもなります。それではね、レバーを適当な大きさにまずカットしていきたいと思います。こんな感じで、カットカット、してくださいませ。ちょっとね、片手でカットできないので一旦切ります。はい、ですね、レバーの方をですね、一口にカットカットいたしました。カットカット、キットカットですね。受験生の皆様はキットカットを食べて、そろそろ猛勉強に励んでいる頃でしょうか。ですね、レバーの煮るとね、結構縮むので大きめに切っていただいて結構です。あとはね、玉ねぎ、ちょっと厚めのね、くし切りにしてあります。それではね、早速これをね、煮ていきたいと思います。はい、お鍋にですね、黄金だしですね、黄金だしが4、そして醤油が1、みりんが1、砂糖が1の割合で入っております。だしが4、醤油、みりん、砂糖が各1、1、1と4、1、1でございますね。結構甘ったるいい香りがしてまいりました。そしてですね、これが沸騰してから、このレバーですね、はい、レバーを、ドッカンドッカンと入れてくださいませ。あとはね、レバーに火が通るのを待ちたいと思います。はい、ですね、レバーにもう火が通りました。そしてですね、レバー結構ね、こうアクが出るんですね。アクはね、必ずすくってあげてください。はい、いい感じでございます。そしてですね、これもうちょっとね、煮詰めたいんで、もうちょっとこの気泡がですね、アクを取りながら細かくなるのを待ちたいと思います。今ね、レバーを入れて3分ぐらい経ちました。あと2、3分でできるんではないかと思われます。煮汁の気泡はね、だんだん細かくなってきて、吹きこぼれそうぐらいにまで、だし汁が詰まりました。ここへですね、こちらですね、玉ねぎです。最初からですね、入れてしまうとですね、玉ねぎがもうふにゃふにゃになっちゃってね、カレーみたいになっちゃうんでね、とりあえず少し玉ねぎのシャキシャキ感と玉ねぎの香りですね、残すために最後の仕上げにですね、だいぶだし汁が煮詰まってきてから、投入してくださいませ。非常にいい香りがしてまいりました。はい、ここでね、一気に強火にいたしまして、玉ねぎにね、半分ぐらい火が通ったところで出来上がりになります。玉ねぎをね、投入いたしてから、約1分30秒ぐらいですね、経ちました。もう気泡もね、だいぶ細かくなってほぼ煮詰まっております。ここでね、火を止める前に最後の仕上げでございます。ブラックペッパーでございます。これをね、お好みで、3振り、4振り、5振りぐらいね、入れて、はい、ここで火を止めてくださいませ。このブラックペッパーはね、結構ね、もう秘密中の秘密ですね。もうこれだけは教えたくなかったんですが、皆様ね、動画を最後まで見ていただいてるんで、お教えいたしました。あとはね、盛り付けていきたいと思います。非常にうまそうですね。はい、盛り付け完了でテーブルの方に運んでまいりました。そしてですね、最後に刻みネギですね、刻みネギとからしを添えました。そしてですね、まあ、お好みで、まあ、胡椒も入っているんですが、七味ですね、これをパラパラパラという感じでいかがでしょうか。それではね、いただいてみたいと思います。いや、うまそうですね。いただきます。あっ、熱いです。このね、焼き鳥のようなね、
この厚このレバーのホクホク感と甘み、これがたまりません。そしてですね、このちょこっと添えたからしがこれね、もう最高でございます。そしてまだお昼ですので、白飯ですね、おかずにしたいと思います。まあ本当はね、今週からビールか飲みたいところです。それでは本日も最後まで無駄なしまかない道場ご視聴誠にありがとうございました。本日はですね、レバーの甘辛煮ですねの作り方を動画にまとめてみました。それでは失礼いたします。うまいです。